ぷいーオリンポです。はい、今回はカツの中にカレーを入れたカレーカツを作ってみました。中のカレーはこの世でお母さんのカレーの次でうまいゴリラのやつを使います。近所のスーパーでこれを見つけた時にはと喜び勇んで買いましたが、このゴリラレトルトのくせに高えのでそんなに買うつもりはありません。このゴリラ頭湧いてんの。ピーチピーチカモンカモン。おうおうおうおやっわイヤッホー。食べた結果ですが、豚とゴリラがうまい具合に噛み合って非常に美味しかったです。この小学生の頃の僕のあだ名の豚ゴリラが元になったこの料理がこんなにも美味しいだなんて思いもしませんでした。過去の自分が今の自分を作り、今の自分が未来の自分を作るというわけですね。